佐賀を離れて10年、結婚をし、今妻のお腹には赤ちゃんがいる。そんな中、実家の親父が食事に招待してくれた。昔から祝い事といえば恋の洗い、不器用な親父からのおめでとう。佐賀で過ごした時間がスーッと流れた。人恋しくなる味、佐賀恋の洗い。